はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。では今回は提督の決断法バープキット続きをプレイしていきましょう。前回までにようやくアメリカ軍を下したというところになりますので、今回はその続きになります。いよいよイギリスとの全面対決になっていくんですが、イタリアの方に、ね、派遣している艦隊が、一応今だと潜水艦隊のみになってるんですね。でドイツ軍が、ね、戦艦3隻を持ってるんですけど、ちょっとこれだと少し危ないかなという思いがあるので、イタリア近海方面に艦隊を差し向けましょうというふうに考えています。で差し向ける艦隊なんですが、主力の第2、第3、第4艦隊はですね、この後アフリカ西海岸に進行してアルミ資源の確保をしていきたいので、これは温存したいとなるとですね、使える戦力としてはここに入っている第6艦隊のみなんですね。で第6艦隊はというと、実はそんなに大きな艦隊にはなっていないんで、この第6艦隊をですね、まあ、この後は増強していきたいなというふうに思っています。でとりあえずまずは航空機の乗せ替えを行っていきましょう。24の爆撃機の方が全天候型で圧倒的に有利に戦えるので、ここをねまずしっかり増強していきます。ではまず第2、第3、第4艦隊ですね、これはアフリカ西海岸へ進出させましょう。アフリカ西海岸はさっきも話した通り鉄資源が豊富な、アルミの資源ですね、アルミ資源が豊富なんで、アルミを、ね、一刻も早く確保すると同時にイギリスの資源を減らすっていう意味ではかなり重要な役割を果たしてくれるんじゃないかなというふうに期待しています。で第14艦隊、これは補充用の 艦隊になってるんで、第2、第3、第4艦隊に随伴してアフリカの西海岸へ進出させましょう。でアメリカの東海岸に入っている艦隊なんですけど、こちらが主力第1、第5、第7の艦隊になっていて、これもすでにね全部修復済みになってます。さっきのアメリカ軍との戦いで傷ついた艦艇もすべて修復しているので、アイルランド沖へと進出させていきます。ご覧の感じですね。で、第10艦隊はこの後損傷した艦艇の入れ替え用に使っていきます。第11艦隊も同じですね。で日本近海の方なんですが、ちょっと艦隊を見ておく。第1、第3、第4まで上ね、第5艦隊は、主力の艦隊になっていて、第6艦隊はどこにいる今。第6はそうか、イタリア近海に派遣する艦隊ですね。第8艦隊は今マラッカに入っていて、第8と第15か、これ虹さんのヤマトが入ってるね。それに空母が入っている艦隊か。そうすると、これを一旦それぞれイタリア近海に移動しちゃいましょう。でイタリア近海で合流させよう。なので、イタリア近海に集結させよう。でマダガスカルに入っているこの艦隊は潜水艦隊か。これはじゃあ喜望峰に移動して喜望峰の守りに当たらせましょう。そうすると少し新しく艦隊を作るには随伴する防空艦とかがちょっと足りてない印象になるんで、
新しく防空艦とかをね作っちゃいましょうか。戦艦とかはね、あと空母の数は足りてそうなので、従順と防空艦ですね、中心に作りましょう。まあ、それぞれ数で言うと4隻ずつ作りますか。防空艦はどうかな。まあ防空艦も4隻作って2隻ずつ艦隊に配備するのがいいかな。4週間で防空艦はできるか。これイタリア近海に持っていくとなるとさらに時間がかかっちゃうんで、少しね、艦隊が1個艦隊作るには時間がかかってしまいそうな感じはしますが、であとは軽巡を何隻か作りましょう。まあ、軽巡はじゃあ2隻ぐらい作りますか。一応ね、敵の潜水艦が出てきた時のためにということで、全く何も撃つ手がなくなるというのは避けたいっていう意味で軽巡を2隻用意しましょう。いや2隻で足りるか。もう2隻ずつ作って4隻体制にしておいた方がいいかな。軽巡はね当然沈みやすいんで、沈んじゃった後に潜水艦が新しく出てきましたとかってなってもちょっと対処が難しくなっちゃいますもんね。軽巡はもう一隻体制にしておきましょうか。で一応ですね、裏方で何をしたかというと、ちょっと実はしてまして、まずはこの洋台、洋上砲台型っていうね、弩級戦艦を今開発しています。実は裏で、主砲は51センチ砲を搭載していて、前32、後ろ24門っていうね、圧倒的な破壊力を持った洋上砲台型の戦艦です。で、洋上砲台型ってつけている理由はですね、速度がちょっと遅めになってます。24キロで、あとはですね、洋上基地型の空母ということで、これも洋上基地って歌ってる理由は航行速度なんですね。航行速度は20キロノットと低いんですが、搭載機数が150機搭載できるっていうね、化け物の洋上基地型の空母、これも今開発中です。あとはね、この 軽防空艦ということで、軽巡タイプの防空艦も開発中になっています。あとはですね、まあ、せっかく今開発中の話をしたので、航空機の方も1機1機種って言った方がいいのかな、開発中でして、それがですね、今主力で運用しているのはこの24の長距離爆撃機なんですけども、今開発しているのが、1つがですね、このバカラ攻撃機ということで、500キロのロケット弾を搭載した、航続距離5000キロ飛べる攻撃機ですね、魚雷装備の攻撃機。あともう1個今開発しているのが、万能攻撃機型ということで、これ7000キロ飛んで1トン爆弾を積んだ魚雷搭載型の攻撃機になります。これをね、やっています。で、あと誘導魚雷、追尾魚雷も今開発中なので、よりね、この攻撃機、魚雷を積んだ攻撃機の出る番が増えてくるんじゃないかなと
という期待感はありますね。それではターンを進めていきましょう。まずはアイルランドだな。まあ、ここはね艦隊の損傷をできるだけ抑えて戦いたいので、そうか、ここはあれだな、そういう意味で言うと全くもってスパイが入ってないね。スパイが入ってないとちょっと注意が必要かな。まあ、敵の航空基地が3つあるのは間違いないと思うんですが、このあとね、その敵の空母がどれくらい入っているかっていうのが見えてこないとね、ちょっと怖いんですよね。で、味方の艦隊は第2、第3、第4の艦隊を出していて、ここは空母は1艦隊あたり4隻入れているので、3個艦隊で合計12隻の空母を要しています。で、さっき見てもらった基地型、洋上基地型の空母だと150機搭載できるんですけど、今のね、この二次装甲型攻撃空母は、全部で70機前後になってるんで、70×4、まあ、約280機が1艦隊あたりに配備している、航空機の数で、それが3個艦隊なんで、まあ、700機弱っていうところですね。さあ、敵は空母もいるけど、戦艦従順クラスも結構数がいますね。まずは敵の空母をね、沈めて、味方の空母による攻撃で一方的に敵を沈められる状態を作っていきましょう。敵の艦隊が多いときはね、やっぱり攻撃機の方が少し効率がいいかなというのはあるんですよね。さあ、敵は逃げの一手なので、これは追撃戦ですね。ヨーク型巡洋艦を撃沈。左下の、まあ、今更って話ではあるんですけど、左下の方に戦果は出てますんでね。これがね、洋上基地型の攻撃空母が完成すると倍以上になるのかな。航空機を一度に出撃させることができるんで、攻撃力が圧倒的に増すんですよね。さあ、ライオン型戦艦撃沈してます。ヨーク型14艦撃沈してます。ヨーク型14艦撃沈。ちょっと夜になったので攻撃目標が航空基地に変わっていってますね。E 型 K14 艦撃沈。ノーホーク型 K14 艦撃沈。 A 型 K14 艦撃沈してます。さ、あとは飛行場がもう一箇所ぐらいあるんじゃないかな。どこにあるか確認が必要ですね。この辺りに待っても良さそうなんだけど。
座礁している戦艦がありますね、ここにね。で、この戦艦撃沈してまだ戦いが終わらないってことは、やっぱりまだ飛行場があるな。あったね。ここに最後の飛行場があります。これを叩けばアイルランドは制圧できるかな。まあでも今の戦いもだいぶね、一方的な戦いにはなりましたけど、航空機体の損傷、損害、消耗は多分それなりにあると思うんですよね。敵の方は第9、第15両艦隊が出てましたね。ここで正規空母4隻撃沈してますね。あとは軽空母も1隻撃沈、戦艦も2隻、ベレロフォンとあとはベンボー撃沈してます。味方は、艦艇に損害はないものの、やっぱり爆撃機に少し損害が出てるかなって感じですね。さあ、アフリカ西海岸です。こっちもね、かなり激戦が予想されるので、しっかりがっちり頑張ってもらわなきゃいけないんですが、もうこっちはね、山本五十六さん、あとは今までね、ちょっと太平洋戦争対アメリカ戦で活躍の場があまりなかった、それこそ空母赤城とかね、飛龍とか、あの開戦当初からいる空母部隊が入ってるんで、少しね、空母の防御力、装甲っていう面では、問題があるんですけど、ただ乗っている提督に関してはね、一線級の超優秀な人たちが入ってるんで、期待はできると思います。さあ、偵察機を飛ばしてだ。まずは敵がどこにいるかしっかり見極めていきましょう。やっぱりここも大部隊が出てるな。空母がいるはずだ。空母がいるね。空母を先に沈めないとな。軽空母コロッサス級一隻撃沈、 C 型駆逐艦撃沈、正規空母インプラカブル撃沈、さらにコロッサス級軽空母撃沈。ここまでは順調に敵の空母部隊は攻撃してきてますね。攻撃できてますね。で、足の速い駆逐艦相手にはやっぱりね、攻撃機が欲しいんですよね。いや、この逃げ惑う戦艦を潰しに行ってる姿は、おそらくね、先の対戦中ヤマトがアメリカの大空母部隊に当たった時と同じような感じなんでしょうね。味方のね、あの艦艇にダメージが出るのだけは避けたいんですよね。ドックの施設のあるところまで遠いんで、航空機部隊の補充はどこでもできるんですが、修理はドックのある港じゃないとできないんでね。まあ、昼夜を問わずこうやって空母で攻撃ができる状態が作れると効率はだいぶ良くなりますね。
まずは第一飛行場の撃破に成功しました。まだ2つ必ずあるはずなので、敵の飛行場の発見と同時に敵艦隊の動きも探っておきましょう。この辺りにありそうだな。発見したね。敵艦も発見してる。あとはもう一箇所がどこにあるか。この辺り怪しいな。ここが怪しいね。ここにね、航空基地ありそうなんですよね。発見できればいいんだけど。発見できるね。できない。ここにはないか。いや、ありそうなんだけどな。他ありそうなところで言うとどこだ？やっぱり今のところぐらいしか考えられないな。ギリギリ発見できなかった感じ？ちょっともう一回。派遣しよう。あらかた敵の艦隊は相当できた感じはあるんで、偵察機を飛ばそう。ここにね、しっかりピンポイントで。本当にここにないのかな。ここぐらいしかね、ざっと見た感じ、もう残りの、まあ、いわゆる航空基地が建設できそうな場所はなかったんですけどね。他あるかな。やっぱここ臭いよな。あるね、やっぱりありましたね。さあ、艦隊に少しダメージが出てそうなので確認だけしましょう。虹大和が小破しちゃってるのか。じゃあこれは一旦ドックに戻す必要があるな。お、キー型の戦艦ティーラックとシャークが完成してますね。ティーラックシャークはあの僕の好きなゴーゴーバーの名前です。バカラ攻撃機も完成か。そうするとまずはアイルランド沖はこのまま一旦艦隊を留め置きしましょう。で、当然のことながら、そうだな、先に
諜報活動入れときましょうね。諜報活動入れとかないと面倒だけど、一応全部入れてはいるんだな。逮捕もされてないし、このまま止めおきましょう。そうすると、まずは輸送船で、今確保したところに輸送船を配備できるような体制にしていきます。西海岸、特にアフリカの西海岸は豊富なアルミ資源があるので、で、まず第1、第5、第7艦隊はノーダメージなんで、艦載機の補充だけしておきましょう。で、そのためには先に艦載機ですね、作っちゃいましょうね。まずは、二次用の長距離爆撃機、これを、今回はこれしか生産できないかな。次のターンだと、バカラー型の攻撃機の生産も可能そうなんで、今回のターンはちょっと我慢してもらって爆撃機だけの生産にしましょう。で、このターンで補充したものは次のターンじゃないと補充が完了していないというのがあるんで、その点だけは注意が必要なので、一旦だけちょっとね、休ませます。航空機体というか空母部隊というか艦隊は。で、そうすると今行っているこの航空機の補充が完了して、満載した状態で出撃ができるようになるので、まあ、より効率的に敵の艦隊を叩けると。もちろんね、今傷ついているはずいるであろう敵の艦隊をね、このまま追撃するというのも一つの手ではあるんですが、ここまで来るともうそこまで焦る必要も実はないかなというのがあるので、艦載機の方もそんなに損傷はしてないね、この第5艦隊に関しては。少なくとも、まあ、1機2機3機ぐらいだったらもう補充するのも面倒なので、まあ後でまとめて補充するよっていうのでもいいかもしれないですね。まあ、どうしてもね、爆撃機は急降下もするし、もちろん敵の艦隊あるいは敵の基地の近くまで行くんで、どうしても損害率というか消耗率というかは高くはなってきちゃいますね。さあ、これでいいかな。第1、第4、第5、7艦隊ですね。まあ、ここはね、従順が入っていて、キー型の戦艦、虹2ヤマト極み、虹4ヤマト極みの両戦艦、さらに空母も入っているところだし、防空艦もしっかり入っているんで、まあ、再精鋭部隊と言っていいですね。で、アフリカ西海岸なんですが、ここは、まずは同じく艦載機の補充をしていきたいんですが、あんまり傷ついてないな。ここもそこまでダメージが出てるところはなさそうですね。タモンさんのところに6機、そうですね。そしたら西にヤマトだけ一旦マダガスカルまで戻しますか。で、イタリア近海の方にはまだ艦隊は届いてないよね。なので一旦送りますね。
で、軽防空艦型が完成してます。で、正規空母と軽巡と、まあ、何隻かが完成してるって感じかな。で、アメリカ東海岸は前回攻略してるので、臨時予算5万ですね。アルミが欲しいんだけどな、本当はね。さあ、次はじゃあどこを攻めるかなんですが、流れで言うと、カナリア沖にするのが無難かな。3ヶ月でカナリア沖にしましょう。まあ、あの封じ込めですね。完全な封じ込めで、そうすると東海岸に入れている艦隊、この艦隊を、一旦アイルランドに入れてしまって、で、この後シェトランド沖、ノルウェー沖と艦隊を進めていきましょう。そのためにも一度アイルランド沖にはしっかりとした艦隊を入れておきたいんで、艦隊の到着を1週間待ちます。で、新規で艦隊を編成しましょう。これもね、主力の艦隊になりますね。空母2隻、もうこれだけで一つのね、形になってますけど。これをイタリア近海に派遣していきましょう。イタリア近海で本当に1個のね、大規模な艦隊が出来上がるんじゃないかなっていう感じがしますけど。で、潜水艦隊もね、もう新しく潜水艦を作るっていうことは多分ないかなと思うんですが、この潜水艦隊は希望号に入れて、希望号に入っている潜水艦隊と合流させましょう。さらに空母に従順が完成してるね。ちょっとこれを動かすだけの今艦隊の余力がないんで、艦隊の整理が終わるまで一旦このまま待ちます。そしたら航空機の生産を行っていきましょう。24の長距離爆撃機の余力が51機なんで、まあ、100機体制にはしておきたいので、60機ほど生産をして、あとはバカラ型の攻撃機、万能攻撃機は11週間かかるんで、バカラ型の攻撃機ですね、これを、そうだな、120機、あとは二次2型の艦上の戦闘機ですね。これも完全直縁用ですが、これもこの際50機ほど作ります。で、二次2の爆撃機はね、檻を見て全部下ろしていきましょう。では、二次ヤマトの修復が終わったのでアフリカに戻します。で、イタリア近海にはまだ艦隊は届いてないか。届いてるね。じゃあここを再編していきましょうか。第9艦隊はこのまま残しておいて、第15と第8か。そうは言ってもあれだな、二次三ヤマト、バカラ、この辺りはまあほっといて、空母に艦載機を乗せていきますか。それくらいしかできないね。まだ随伴する艦艇が届いてないですね。なので艦載機だけ乗せておいて、いざ敵が万が一攻めてきた時には対抗できるようにしておきます。じゃあアイスランド沖には第10艦隊が入ってきていますんで、第1艦隊、第5艦隊、第7艦隊をシェトランド沖に派遣していきます。
ノルウェー沖には結構なアルミ資源があるんで、これの確保はしたいなっていうところですね。さあ、戦力分析をしておきましょう。敵のは第9艦隊と第15艦隊が入ってるな。まあ、数はいずれも多くはないですね。大破してる艦隊だし、第15艦隊の方もまあ大した艦隊ではない。もうここまで来るといじめに近い感じにもなっちゃいますけどね。2個艦隊入ってるのは確実なので、まあ2個艦隊をしっかりね、叩いておきましょう。それと並行してきっちり飛行場も破壊するっていう感じですね。これで第2飛行場も破壊しましたね。残す飛行場はこちらに見えている一つの飛行場なんですが、敵の艦隊がどこにいるか全然わからないな。いたな、ここにいる。攻撃機を送り込みましょう。戦艦がいなかったんで、今のは第15艦隊の方ですね、おそらく。さあ、敵の艦隊が、戦艦部隊がどっかにいるはずなんですよ。それがどこにいるかですね。飛行場はこれで壊滅させることができるはずなので、今出た航空機でこの飛行場の撃破も終わりますね。戦艦部隊は戦いを避けて撤退しましたね、おそらく。防空艦も完成してます。ただね、さっきも話したようにちょっとね、先に進めるだけの
艦隊枠に余裕がないっていう、まあ、ちょっと贅沢な悩みではあるんです。一時はねもう艦隊数が3個4個まですり減っちゃってどうしようっていう時期もあったんで、それに比べるとね全然ありがたいんですけど。じゃあシェトラント沖から艦隊をさらに進めてノルウェー沖の占領を行いましょう。でアフリカ西海岸の方なんですが、ここには次のターンで虹大和の、第4艦隊が戻ってくるので、ちょっとそれまで待ちましょうね。で第11艦隊と第13艦隊、これはもう合わせちゃいましょう。そうすれば艦隊枠が1個余るんで、でもう紛らわしいんで機関をフラジマルに変えちゃいます。でイタリア近海の方はさらに艦隊が入ってきていて、第6艦隊はもうこれで1個の最終形かな。第9艦隊はこのままでいいね。うん、第6艦隊の方に第15艦隊の戦艦空母を合わせちゃうといいかな。航空戦艦か、航空戦艦合わせちゃうのが良さそうですね。軽巡の数が多すぎるんで軽巡の数を減らして、その代わり航空戦艦を入れましょう。で逆に第8艦隊には軽巡が全然入ってないんで、軽巡を移せばこれでまた艦隊枠が2つ空いたのかな。これでそうですね。でイタリア近海の方の艦隊にはしっかりと空母を配備してあるので、ここに艦載機を入れていきましょうか。そうか、航空戦艦にはいわゆる艦載機は載せられないんだな。まあいいでしょう。で新編成で、また空母部隊を配備していきましょう。これで本当に一個艦隊になるよな。しばらく日本近海に留め置いて、この後入ってくる後続の艦隊艦船を招き入れる感じですかね。では航空機の生産に入ります。さっきの自動配備の様子を見てると虹の艦長戦の時はあまり使われてなさそうでしたね。なので、作っていくのは24の長距離爆撃機にバカラ型の攻撃機だけでいいでしょう。さあでは先にノルウェー沖を取ってしまったところまではプレイしましょうか。でその後は残った海域ですね、プレイをしていきたいなと思いますので、早速じゃあ進めていきましょう。敵の艦隊が3つ入っているのは確認済みです。あとはね敵の艦隊がどこにいるかで、空母が入ってるな。
ここに戦艦部隊がいますね。まあ、だいぶ一方的な展開になってきちゃってますけどね。まあそれだけハワイ攻略戦、あとはアメリカの西海岸攻略戦はね、すごく苦労しましたからね。まあやっぱこの二次の攻撃機、爆撃機かを開発できたっていうのが一番大きなところかな。航続距離が7000キロあるんで、敵のね航空機のアウトレンジから一方的に攻撃が加えられるっていうのは本当に大きいと思います。あとは敵の生き残りの艦隊がどこにいるかだな。どっかに潜んでるはずなんで。その艦隊を一刻も早く見つけましょう。発見したね。やっぱり足が速いな。足が速い駆逐艦の撃沈にはちょっと時間がかかりますね、やっぱりね。そう、あと新二次型装甲空母として120機搭載できる空母も一応ね、開発しました。14週間かかるんで、まあ、どうかなっていうのがあるんですけどね。あとは、恐怖が一応生産可能にはなりましたというところですね。はい、というわけで、ここまでプレイの方を進めてきました。いかがでしたでしょうか。ちょっとね30分大きくオーバーしちゃいましたので一旦ここまでにして、次回この続きをプレイしていきたいと思いますので、引き続き皆さんの応援よろしくお願いいたします。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。